さあ、週の後半はというところでございますが、また移動駅線上に上がってくれば当然買いのご検討よろしいですね。しておいてください。行き先 38.2、ないしはプラスアルファ。ね。上がってくる動きは当然円安方向。見てください。行き先 38.2、ないしはプラスアルファ。ね。上がってくる動きは当然円安方向。ね。今度移動駅線上に上がってくれば高値超えが濃厚ですので、よろしいですね。1時間足で持ち続けてもらって、38.2 まで行きまたね、150ピップス、200ピップス、ね、のゾーンになりますので、またいただきますからね。行き先 38.2、そんな風に見といてください。はい。